请继续收看《华视台语新闻杂志》。日本一个真出名的特技的车手安倍优，2017年伫日本完成一项惊人的创举，伊骑着高龄车，小连续骑13点钟18分过23秒，成功来打破着世界纪录。2021年，已经伫台湾住8年的安倍优，搁伫海拔2200公尺高的武陵农场来挑战着跳高链高难度的机车的特技。伊甲双脚徛伫机车龙头，跳高链来实行，希望以绝美的山林景色搭配着机车的特技，带大家看到台湾的美好。安倍优挑战的过程，华视采访团队专程来記錄，咱做伙来看。僕の夢は、自分の理想を実現することですね。理想、バイク乗っててかっこいい技を決めてる、かっこいい技を綺麗な場所で決めてる自分が理想だから、それに向かっていく。それを実現するにはバイクを乗らないといけないからね。青翠山看茫茫的大地，上关海拔2200公尺的武陵农场，弯弯弯弯的地形，请真侪车手来这挑战高困难的梦想。呼呼叫引擎声划破山谷的点钟，就亲像战士出征进前咧奔号头。刚看到一个骑奥多麦的人，高龄车骑真紧，身躯骑伫咧半空中，真水画面，就亲像有一对温馨的石膏。伊是日本籍特技車手安倍優。どうもこんにちは。安倍勝です。はい。今世界記録保持者として現在台湾でパフォーマンス活動を行っております。僕の夢は自分の理想を実現することですね。バイクを使ってバイクパフォーマンスを使って自分の理想の要はスタイルだったりとか自分の理想のね、絵を表現するそれを常に追っている感じですね。やばいやばい来た。気合入れろ気合入れろ。はい入る。やばい来た。速度真紧，跳高链挑战大家感觉无可能的代志，嘛是这世人想要追求的目标。2017年，安倍优伫咧日本川口环状赛车场完成跳高链，骑13点钟18分钟搁23秒，超过500公里，成功打破世界纪录。理想、バイク乗っててかっこいい技を決めてる、かっこいい技を綺麗な場所で決めてる自分が理想だから、それに向かってそれを実現するにはバイクを乗らないといけないからねということです。就算有世界纪录保持人的名号，安倍優嘛是感觉无满足。这摆锁定去南湖大山和雪山围起来台中昆山部落，用台湾正做梦想的新起点。いやもう見ての通りこの景色だから絶景じゃないですか。要は台湾のいわゆる秘境とか絶景とかそういう場所ですか。いやもう言うことないですよ。もうここで間違いないなと思ったんですけど。有真水景地，当然嘛爱有厉害的招数。不过山顶的缺点就是风收过頭。風はめちゃくちゃ強いですね。少しちょっと強すぎるので高さが出るのでどうしても風の影響はすごい出やすいですね。はい、あとはその技自体がこう高さが出るので風をもろに受けるんですよ。跳高链就亲像行钢索，身躯每一个筋肉拢爱出力，才能抵抗地心引力了在。真侪年可怜，安倍優連個腰受傷，佮無法度醫好好。腰はもう治らないんで、そうだから一応そのコルセットというか、これをつけていれば痛みはないので、全然痛いんだけどそれはもう全く問題にはしてないです。要はその先に僕の目的があるから。為
为着这项独门招式，安倍优这2年来已经练超过40万摆，嘛写到真侪摆算袂离。不过安倍优就亲像一个冲锋阵的骑士，逐摆滑倒就甲家己讲，站起来，搁拼一摆。絶対いける。为爱机车、送机车到戏院，甲骑高龄车的技术练起来。安倍优伫咧中国含香港的国际特技机车界，早就已经有名。那台湾厉害的机车工艺，嘛互伊注定含这个土地结缘。僕はね恥ずかしいんですけど言いにくいんだけど全く何も知らなかったんですよ。どこにあるかも知らなかった。ただバイク雑誌で台湾にはスクーターがいっぱいあるっていうことだけは知ってたんですよ。で僕はスクーターが好きだからスクーター大国である台湾に行けばチャンスはつかめるだろうっていうことで行ったんですね。对机车真迷恋。8年前，安倍优决定放下日本的一切，过咸水来到台中生活。不过完成梦想，唔敢靠坚持，嘛爱有朋友的支持。我们是在南园的机车百货商场认识的，也就是俗称的沙漏场。台霸店那边就对了。台湾店，台湾店は台湾語だけどね。因为我们很喜欢那个叫老叉，老车，老叉，老车，他们喜欢老车。对，然后因为我想要买二手的零件，所以我去台霸店买二手的零件，然后他遇到他，然后他也喜欢老叉，我也喜欢老叉，所以聊天。大好拄到对机车有同款兴趣的好国成，因两个人装备默契。安倍拢计铁林大兄，逐摆若骑机车，就一定拢会找伊。我老婆常常在骂我，你们2个去合欢山去了10次，你们感觉比我还恋人的恋人。我说我也不得已啊，安倍就说要去看景，要去勘察，要去练车。认识他那么久了以后，他这个怎么讲？他练了这个技巧。他都有跟我讲过他之前的失败的例子，他觉得他很不甘心。怎么讲？我的感触很深啊！不好意思。感触深的部分是因为我没遇过这么认真对待一件事情，有被他感动到。真的啊！不同甘共好。这段跨国的朋友缘分，嘛，互两个人做完成世界上上困难的特技挑战。现在的时间是早上7点，在海拔2000公尺的武林农场，低温只有摄氏的6、7度。而我们今天的挑战者安倍优已经整装待发，准备来实现他的梦想。2021年1月2日，一场挑战赛，互现场的气氛真紧张。本来伫咧边仔点钟到3工准备的铁林大兄，嘛来给祝福。ちょっと何よ恥ずかしいじゃん。辛苦你了，这几个月。分かった。加油。大丈夫。大丈夫。OK。恥ずかしいじゃん。这个最厉害了。何これ？牛。哦牛。太牛了。すごすぎってこと。刚好适合。牛がすごいってことね。ありがとうございます。谢谢你，感谢你。はい、谢谢你。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、いただきます。加油，干巴的。ありがとうございます。 OK，就看你了。はい、わかりました。 OK。はい。该揽一个赢过千言万语。安倍优一摆选择咧关山完成高困难的动作，伊嘛希望透过伊跳高练、骑机车的表演，互全世界看到台湾的水。一番すごいのはやっぱ山ですね。山関係は日本よりも行きやすい、すごく行きやすい。バイクでちょっとねバイク乗ればすぐ行けるし、さらに3000メートルの高さの山に車で簡単に行けるっていう、でそれはねすごく
あれだけの綺麗な景色を簡単に見れるのはちょっと嬉しいですね。そう本当にねそれはすごいと思う。你看到台湾使人感动的情感交流。行ったことあって好きなところは今考えると集落好きですね。原住民の部落はすごい好き。风景真水的关山景地。物が多くないんですよ。物が多くなくて人間と人間同士でコミュニケーションをとってすごくシンプルな生活をしているから。眼睛吹落的看到台湾美丽风景。这个日本人安倍优资本对这真青春，即马真心扫着台湾。伊用台湾这片土地上水的景致，嘛，互伊的特技梦想变更加光荣请赢。